今回は、こちらの Nintendo 3DS の、修理していきたいと思います。これこうやって電源入れるとね、こうランプつくんですけど、電源つきますね。ちょっとここ画面を動かすと、落ちてしまいます。今回はこれの修理ということで、こっちのね、このフレキシブルケーブルっていうんですけど、これの部品を交換していきたいと思います。後ろから離していきたいと思います。はい、それ後ろのカバーをね、外していきます。L と R のボタンをね、外します。はい。後ろが外れました。で、ネジがね、結構たくさんあるんで、こんな感じで、磁石貼り付けて、そこにネジをひっつけてます。3つぐらいあれば、各場所ごとにね、分けて、できるかなと思います。それでは次にね、この基板っていうか、こっちの方外していきたいと思います。
こう小さい爪ありますんでね、これをね、こんな感じで上に上げます。はい、外れました。これですね。これがなんか歪んでるな。まあ、これ外してね、交換していきます。はい。はい。できました。両面テープでひっついてますんで、これを剥がします。はい、剥がました。ちょっと曲がっちゃいましたね。これも外していきます。でまた後ろ側にもね、ここも両面テープで止まってますね、ここの部分ね。ですんで、これもね、まあちょっとそーっと剥がします。で、こっち側にもね、つながってますんで、
こですね。これも外します。はい。で、基板が外れました。はい。で、ちょっとね、あと、ここから表面やるんですけど、ちょっとこれのパッド全部外さないとね、ひっくり返してきた時に落ちてきてしまうんで、ちょっとめんどくさいんでね、ちょっとこうはめて、はめてもあるか。そうね、はめて、ちょっと表の方やっていきます。ひっくり返します。で、表のね、この部分から両面テープでひっついてるだけなんで、あれ、そーっとね、回していきます。合わせました。はい、こんな感じですね。はい、ネジが外されましたんで、今度こっち側からね、外していきたいと思います。
外れました。そしたら今度はここのね、ちょっとこうねずらしてそれで、表も、はい、表側ですね。ここまで来たらまた表。横へねスライドさせます。そうするとこういう感じでね、はい、スコッと取れます。はい、取れました。そしたらね、この一番上面ですね、これを交換します。はい、取り外しできました。まあパッと見そうですね、ちょっとここに傷があるかなっていうぐらいですね。これにちょっと、はい、ではね、新しくはないですけど、まあ中古の古いやつから取り外したやつ、これまだ使えますんで、これを取り付けていきたいと思います。
これが一番外側になりますんで、まあ、外になるようにまあ、こんな感じでいいのかな。紙テープでねこう貼り付けて